はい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 。せいじさん、ありがとうございます。ありがとうございます。せいじさん、マジで。ナイスバッティングやったし、マジでナイスリードだったと思うし、まあ、戸郷もよく投げたと思うし、点は全然取れてないんだけど、ほんまにね、すごいと思う。こんだけ点差、僅差で勝ち上がっていけるというか、勝っていけるっていうのは本当にすごいことだなというふうに思っております。はい、てな感じで始まりました。小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見れてください。よろしくお願いいたします。はい、今日はですね、先ほど終わりました、スワローズ対ジャイアンツの、試合解説をやっていこうかなというふうに思ってます。今日はですね、2対1でジャイアンツが勝利をいたしました。イエーイというところで、まず今日の試合の一言メモ、一言感想なんですけども、こちらになります。小林誠司選手のホームランが大きかった。ヤクルトの中軸を抑えられたのが勝因というところです。はい、やはり、オスナ・サンタナ、オスナ・村上、サンタナとかね、3番、4番、5番、非常に強烈だと思います。今で言った12球団でも、ナンバー1、ナンバー2ぐらいの打線してますと。で、そこで、今日まあ3安打に抑えてるわけですけども、非常にね、東郷投手の投球でね、まあ、調子もまあまあまあ、良かったっちゃ良かったんですけども、非常にね、今日は配球がすごく上手かったな、というふうに思います。まあ、後で詳しく解説していくんですけども、まあ、簡単に言いますとね、はじめ変化球、1巡目変化球を中心、で、2巡目ストレート多め、で、3巡目ミックスっていうね、感じで非常に特に3番4番5番ね、そこの配球っていうのはもう他の打順よりもねすごく神経を使って投げてたなっていう風な感じ、組み立てをしてたなっていう感じが非常に見受けられてですね、非常に、素晴らしかったんじゃないかなと。今日のヒーローは小林選手、一択かなという風に思いました。じゃあね、今日は得点シーン振り返っていきまして、そこからね、解説をしていきます。じゃあまず得点シーンなんですけども、今日2対1でいうところで、まず初回ですね、吉川選手が、うちのカットボールね、パッコンうまいこと打ったんですよ。回転でね。非常に、ヤフーレは、まあ、その、球の速度がめちゃくちゃあるわけでもないし、めっちゃと、こう、突出した変化球があるわけではないんですけども、非常に変化球をうまく使って、的を絞らせないというかね、そういうピッチャーですと。で、そこで、まあ、カットボールという球種、今日、まあ、右バッターじゃなくて、左バッターのインサイドに、カットボールって結構多く使ってたと思うんですけど、それをね、まあ、初回にね、パチーンと打ってね、ホームランしたっていうのは非常に大きかったなというふうに思います。で、7回ですね、こちらが一番大きかったホームランなんですけど、まあ、1点取って、そっから点取れへんな、点取れへんなっていうふうになってた時に、どうやって次1点取んねんっていうところで、まあ、ワンアウトから小林選手がね、3-2 かな ?3-2 から、チェンジアップが浮いてきたのをね、ホームラン打ってというところで、まあ、これ値千金というか、まあ、非常に大きいホームランだったなというふうに思います。で、これ8回裏にですね、まあ、2アウト2、3塁という場面で、村上選手が打席の際にですね、まあ、結果はフォアボールだったんですけど、そのフォアボールになった球をね、まあ、そのエラーがついてないんで、おそらく暴投という形になってると思うんですけど、まあ、日大投手が高めにスライダーかなんかが抜けて、カットボールかなんか抜けて、小林選手も取れなくてというところで、まあ、1点入って、まあ、2対1という場面で、今日はね、試合を終わっておりますと。はい、そんな感じでね、じゃあちょっと右側でね、僕の解説、詳しい解説やっていきたいなというふうに思うんですけども、こっから見てよ。こっから見てかよ。オッケー、いきますよ。はい、まず先ほど言いましたよね、中軸、3番、4番、5番非常に強力だと。で、1巡目変化球、中心でいって、2巡目が、ストレートは、割りかし多めにいって、で、3巡目は、すごくこう、ミックスしながらやってったっていうお話しましたけども、これね、まず戸郷投手って、まあ、まっすぐとフォークなんですよ。武器っていうのはね。で、どちらかというと、曲がり球ってわかります?スライダーとか、そういったボールって、まあ、多くのピッチャーが投げるし、得意なボールであることって結構多いんですけど、戸郷投手の場合はどっちかっていうと、まあ、投げ方的にもね、結構その、フォークボールっていうのが得意なんで、スライダーっていう球種持ってるんですけど、あんまり得意なボールではないんですよ。なんですけども、このね、
一回、裏ですね、この2アウトランナーなしから、オスナ選手をショートフライに打ち取るんですけども、これね、一球インサイド行ってから、その苦手なスライダーを3球行くんですよ、オスナ選手にね。で、オスナ選手も、おいおい、戸郷はまっすぐとフォークだろ、っていうふうに思ってるわけですよ。そこで、おい、スライダー3球も来たで、みたいな感じで、ショートフライに打ち取られるんですけど、これがね、まあ、いわゆる伏線というか、バッターを意識させたんですよね、これからね。はい。で、2回裏ですね、こちらも、まあ、2アウトから、長岡選手が、2ストライク追い込まれた中でね、戸郷選手がちょっとこう、制球を乱し出しまして、2ストライク、ノーボールからフォアボール出して、で、2アウト1塁から中村選手にもフォアボール出して、で、ここなんですけど、ちょっと書くの忘れたんですけど、ここ2アウト1、2塁って場面で、竹岡選手が、バッターだったんですけど、これも、スリーボールになるんですよ。スリーボールになって、で、次のバッターってヤフーレなんですよ。で、この時点でまだ2回裏だから、まあ代打なんか出すわけないから、スリーボールにはなってるんだけど、次ファーボール出してしまったらヤフーレ、まあノーチャンスなんで、スリーボールなんだけど、打ちに行ったんですよ。竹岡投手がね。竹岡選手がね。で、ノースリーから打ちに行って、まっすぐだったんですけど、どん詰まりしてセカンドフライなんですけど、これが、結構、分岐点になってるんちゃうかなというふうに思ってて、ここでね、竹岡選手が打ってたら、これ非常に大きかったんですけど、ここを、スリーボールから詰まっちゃったっていうかね、どん詰まりで、差し込まれちゃったっていうのが、非常にまあ、結果的にね、試合トータル見ると、ここが、意外と、2回裏っていうところで早いと思うんですけど、結構分岐点だったんちゃうかなっていうふうに僕思います。で、3回表なんですけど、これ、門脇選手ツーベース打って、戸郷がバント決めて、で、ワンアウト三塁っていう場面で、丸さんがショートフライ打つんですけど、ここで、まあ、三振か内野フライ以外だったら、まあ、いいわけですよ。まあ、内野ゴロとかだったら、まあ、仕方ないというか、まあ、ミスも起きるかもしれないってところがあるんで、まあ、相手バッテリーからしたら、まあ、三振か、内野フライ打ち取りたい。で、外野フライ打たれちゃうと、犠牲フライになっちゃうんで、そこを狙ってるんですけど、それにまんまと打たされてしまったというか、まあ高めのカットボールだったと思うんですけど、それをね、うまく叩けなかったっていうところがちょっとね、もったいなかったなっていうふうに思います。で、2アウト3塁から佐々木選手がね、いい当たりだったんだけど、ライトライナーというところで、ここでも結局点入らない。で、3回裏ですけども、ここ先ほど言ったでしょ。オスナ、先ほどスライダ全然投げてこないスライダーを3球投げられて、ショートフライ打ち取られましたと。で、3回裏ですね。これ、2アウト2塁というピンチ迎えるんですけど、先ほどスライダー3球投げてるじゃないですか。だから、オスナ、ちょっと頭の中パニックになってるわけですよ。あれと、戸郷は、まっすぐとフォークちゃうのっていう風になってるわけですよ。データ班からも言われてるわけですよ、それね。で、ここで、先ほどスライダー行ってるから、ちょっと変化球の割合がね、比重が、頭の比重が高いから、そこでまっすぐ3球行くわけですよ。で、それはドン詰まりのファーストフライというところで、まんまとこれ配球にやられてるというか、まあ、誠司さんの配球なんですけど、非常にね、まんまとやられてるなっていう、オスナがね、やられてるなっていう感じは今日しました。で、次5回表なんですけど、こちらもね、これね、この回非常に、ジャイアンツ打線積極的やなっていうふうに思ったんですけど、まあ、秋広選手も若いカウントからヒット打って、で、小林選手エンドランで、まあ、ピッチャーゴロだったんだけど、まあ、二塁はセーフというところ。で、ワンアウト二塁で、門脇選手がレフト前ヒット。で、ワンアウト一三塁、ここです。戸郷選手がバントを決めて、まあ、二三塁になったっていう、場面なんですけど、本来ここでやりたかったのは、おそらくセーフティースクイズだと思うんですよね。で、ワンアウト一三塁っていう場面は、一塁と三塁、二ランナーいますよね。で、一塁は、ファーストは、ピッチャーからの牽制を受けるために、ファーストベースについとかないといけないんですよ。だから、セーフティースクイズで、ファースト側にポーンってやれれば、まあ、大体点が入るんですよ。普通で言えばね。なんですけども、ここを、普通の送りバントでやるんですよ。で、多分これおそらくは、三塁ランナーの秋広選手の走力と、まあ、ヤフーレの、まあ、その、細かい変化球が多いというところで、まあ、バントミスが起きやすいとか、っていう、多分、そういうことも、まあ、いろいろ考えて、送りバントにしたと思うんですよね。本来で言えば、普通に1、3塁だったら、一番セーフティースクイズが決めやすい場面なんですよ。だって、ファースト側にポーンってやれれば、ファーストはベースついてるわけだから、そっから、ピッチャーが投げてからじゃないと前行けないから、まあ、大体セーフになるわけですよ。なんですけども、ここを、まあ、できなかったというか、しなかったっていうのは、まあ、秋広選手の走力であったりとか、まあ、戸郷選手の、まあ、バントの、
がうまいかうまくないかとか、ピッチャーの、まあ、球種とかね、そういったところを踏まえて、やらなかったんじゃないかなっていうふうに僕思いました。で、次気になったところは、これ6回裏なんですけど、ここね、戸郷投手のね、まあ、その、正念場とか、終念場というか、頑張らないといけない回だったんですけども、ここね、2番から始まったんですよ。2、3、4なんですけど、で、オスナ、村上、サンタナっていうところね、2、3、4、5まで行くんですけど、この回ね。で、オスナ、ショートゴロ、で、先ほど言ったじゃないですか。で、1巡目は、まあ、変化球多めと。2巡目はまっすぐ多めと。で、3巡目はミックスというところで、ここ3巡目なんですよ。3巡目って一番きついところなんですよ。だいたい5回とか6回ぐらいで回ってくるんで、先発ピッチャーも疲れてるし、相手のバッターも目慣れてきてるしっていうところで、だいたい3巡目ってめちゃくちゃ点が取られやすい回なんですよ。で、ここで、しっかり抑えられたっていうのは非常に大きかったし、押すのはショートゴロでしょ？で、村上フォアボール出しちゃうんだけど、サンタナも、空振り三振。まあちょっとこれ、ノースイングだったかなっていう感じはするんですけど、まあ空振り三振っていうところで、戸郷はね、この6回裏を、このね、一番強力なところを抑えれたっていうのは、非常にね、今日大きかったんじゃないかなというふうに思います。で、こういう一番きついところを抑えたのに、やっぱ点が入ったりするんですよね。これホームランなんですけど、これも、非常に面白くてですね、ワンボールツーストライクからの、多分スライダーなんですけど、これね、多分ね、ヤフーで多分ストライクだと思ったんですよ。で、多分中村捕手もストライクだと思ったんですけど、これをボールっていう風に判定されて、で、次の球を、チェンジアップをホームラン打たれるんですけど、やはり、やっぱピッチャーとかってストライクだっていう風に思って、まあ、キャッチャーもそうなんですけど、こう、取って、こう、ボール回しをしようとしたら、時とかにボールとか言われるんですよ。あれって、結構、まあ、審判の印象もそうだし、ピッチャーとかって結構がっくりくるんですよ。ストライクやと思って、よっしゃと思ったらボールかいみたいな感じで、結構テンション落ちたりとか、こう気持ちが、なんていうの、落ちたりとかするわけですよ。で、これね、で、チェンジアップがね、浮いてきて、それをね、誠司さんがうまいこと打ったわけですけども、やはり、少なからずそういう、あれストライクちゃうんか、みたいな、気持ちはあったと思います。ヤフレの中にも。うん、で、だから、これ、まあ、打ったのは、誠司さんがすごいんですけど、非常にね、そういったところも、まあ、心理戦というか、野球の面白いところだな、っていうふうに改めて思いました。で、7回裏ですね、これね、ここもね、めちゃくちゃ出なかったんですよ、これね。多分、日本で、多分、直樹さんしかできないプレイ。あれをアクトにできるセカンドは、日本で、誠司さんじゃない。直樹さんしかいない。これ先頭長岡選手が、まあ、二遊間にね、ゴロ打つんですけど、もうスーパーファインプレーですね。これ出られてたら、まためんどくさいことになってたと思うんですよ。なんですけど、これをね、パーン取って、こう、パーンジャンピングスローして、ファーストギリギリでアウト取るんですけど、で、リクエストまで行って、それでもアウトになったんですよ。ギリギリでね。これはスーパープレイだと思いますね。これ出られたのと、出られてないのでは、めちゃくちゃ違うから、これはほんまに、まあ今日はヒーローはね、小林選手ですけども、まあホームランも打ってるし、このファインプレーもしてるしっていうところで、非常にこの吉川選手の今日の働きっていうのもめちゃくちゃ良かったですね。で、8回表ですけど、これも、ワンアウトから、佐々木選手フォアボールで、ワンアウト一塁で、吉川選手ね、まあ、レフト前ヒット打つんですけど、まあ、サンタナがね、エラーするんですよ。バーンエラーして、で、ワンアウト二三塁になるんですけど、これね、普通で言ったら、もう、何してんねんっていう、もう、高校生ぐらいのレベルの守備してるんですよ。なんですけど、やはりサンタナめっちゃ打ってるじゃないですか。だから、そこまで批判されないんですけど、これがサンタナが、今年全然打ててませんっていう話になってたとしたら、このエラーでめちゃくちゃ叩かれるし、うん、っていうところなんですよ。やっぱりバッティングがいい時っていうのは、多少エラーしても、なんかこう、周りはあまり思わないんだけど、打ててない時にエラーもしちゃうと、やっぱり批判の対象になるんで、でもこれはね、マジで正直言うと高校生レベルの守備でした。はい。で、ワンアウト二三塁になって、カズマが申告敬遠で、で、ワンアウト満塁になるんですよ。で、ピッチャーも変わるんですよ。これ、丸山投手に変わって、まあ、坂本選手になるんですけど、まあ、うまく打たされてね、6-4-3のダブルプレー取られるんですよ。で、こういうピンチというか、ヤクルトからしたらピンチを乗り越えた。で、ジャイアンツからしたら、チャンスで点を取れなかったっていう時って、だいたい次の回やられたりするんですけど、この回ですね。これ、8回ぐらい結局点入る
回なんですけど、これ西大投手出てきて、で西川選手にヒット打たれて、で塩見選手にもこれ内野安打でしょ、ショート内野安打で、ノーアウト1、2塁で丸山選手にバントを決められて、でここですよね、ワンアウト2、3塁でオスナをまあライトフライ打ち取るんですよ。これは非常に良かった。これは内野後ろ下がってて、もうオスナやし1点 OK やっていう風な構えやったんですけど、そこでしっかりライトフライ打ち取れたっていうのは非常に大きかった。ただこれね、ワンアウト2、3塁1点 OK やって言ってを取られへんかったっていう形で、めっちゃいい形やったんですけど、ここで2アウト2、3塁っていうところで、村上選手に、まあ、ワイルドピッチとかいうか、フォアボール出した時に、こう、ね、パーンってこう、上に弾いて、まあ、後ろ反らすわけですけど、これもね、まあ、キャッチャーの、エラーではないと思うんですよ。多分エラーのとこついてないから。で、まあ、西大投手も、これね、低めでよかったんですよ。これね、ワンボール、スリーボールワンストライクで、多分、まあ、ギリギリボールでもいいやっていうところ。で、二三塁だから一塁空いてるから、次、ツーアウト満塁で、次のバッター、サンタナでっていう形だったと思うんですけど、それがね、高めにパーン抜けて、で、選手さんも、多分、他の球場だったら取れたと思うんですけど、神宮の球場ってマジで見にくいんですよ、電光掲示板が。この、ほんまに僕も、やったことあるんですけど、めっちゃ見にくいんですよ。夜やったらなおさら見にくいんですよ。なぜ見にくいかという、言うとですね、バックスクリーンのとこに、いっぱいこの、スポンサーの、あれあるじゃないですか。あの、文字とかあるじゃないですか。あれが、めっちゃ、キャッチャーのその、なんていう、目のとこに入ってくるんですよ。あれ、僕、島さんとか、今、島元博さんいるじゃないですか。ヤクルトの島元博、それは、博さんいるじゃないですか。とかと、自主トレしてたんで、言ってはったんですけど、マジで神宮の、あれね、スポンサーのとこって何回も変えてくれ変えてくれって言ってるんですよ。で、ちょっとずつ位置は変わってるんですけど、それでも、まだ見にくいらしいんですよ。で、多分東京ドームとかだから多分撮ってると思うんですけど、あれ多分ね、ちょっとね、重なってね、撮れなかったと思うんですよね。そういったところもあるんですよね。で、バッテリーミスで1点取られますと。で、2アウト1、3塁でサンタナフォアボール。船場様投手出てきてフォアボールと。で、ここですよね。田中梨投手、ツーアウト満塁激アツの場面で、これ長岡選手をね、まあ、結果的には、サードライナーに打ち取るわけですけど、まあ、長岡選手からしたら、この4球目のスライダーがど真ん中来たんですよ。ど真ん中、マジでど真ん中。もうパワープロで言ったらホームラン打たれるみたいな、真ん中来たんですよ。なんですけど、それを打ち損じて、ファールにしちゃうんですよ。これで勝負あったなっていう感じがしたんですよね。で、次のボール、ストレートで、まあ、そこそこいい当たりだったんだけど、まあ、サードライナーっていうところで、まあ、結局このチャンスで点が入らない。もう1点取れなかったっていうのが、まあ、その、まあ、今日のヤクルトの、まあ、敗因だったかなというふうに思うし、まあ、やはりその強力打線のね、3番、4番、5番っていうところをしっかり封じれたっていうところ。で、3安打。もう1番、ナンバーワンの打線で3安打に抑えれたっていうのは、やはり非常にこの、誠司さんのね、配球もあるし、戸郷がしっかり投げ切ったっていうのもあるし、で、マシンガン系統ではないんだけど、しっかりね、小刻みに、まあ、系統もして、しっかり、勝利を死守できたっていうところは、非常に僕大きかったんじゃないかな、というふうに思っております。はい、そんな感じでね、今日は、まあ、2対1と、まあ、なかなか打てないんだけど、でもその、少ない点数の中でね、しっかり、ピッチャーをやりくりしながら、それより点数を低く抑えてね、勝ってるっていうところなんで、まあ本来言えばね、まあそれは4点、5点、6点、7点取りたいけども、まあそうじゃないというか、そうではないので、なかなかチーム状況がね。そういったところで、チーム状況はそこまで、バッティングというところは良くないけども、それ以上にピッチャーが頑張ったり、バッテリーが頑張ったりして、抑えてるっていうところがあるので、こういう今、いい位置にね、順位いられてると、いられてるんだと思うので、そこでね、打者たちの、打者陣たちの奮起というか、まあ、新しい助っ人外国人も取りましたし、まあ、いろいろね、秋広選手も上がってきたりとか、しましたし、まあ、これからどうなっていくかわかんないですけど、まあね、夏場になってきたらピッチャー陣が落ちてくる、っていうのはね、毎年ありますから、そこをね、次は打者陣がカバーできていけるようにね、頑張ってもらいたいなというふうに思っております。はい、そんな感じで今日は終わっておきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあね、バイバイ。